雨が降ってきたみたいね。雨の日なのにこんなに楽しかったのは久しぶりだったわ。心配かけて。これ以上何も話さないともっと心配かけちゃうわね。あのね、私この時期はねダメなの。嫌なこと思い出しちゃうから。私ね、梅雨の季節になるといつもこうなっちゃうんだ。さっき雨が苦手って言ったじゃない。それはね、私の本当の両親が亡くなったことにも関係あるんだ。私のお父さんとお母さんはね、ちょうど今と同じ時期の雨がたくさん降った日、私の両親は交通事故で亡くなったの。